全部全ての焼き物にしてもこういうのどぐろとかにしてもんで最後に出す卵も炭使ってます。バーナーで炙るのと、はい、炭火で炙るのって、はい、何が違うんですか？やっぱ香りじゃないですか。やっぱ遠赤外線でやっぱ香ばしさとかも違いますし、火の入り方もやっぱ違いますよね。ザル貝ですね。ザル貝。本当殻がザルみたいなんですよね。やっぱ石影とかとはやっぱ間違われやすいらしいんですけど。何この見た目、存在感やばいですね。三河の赤貝、はい、260gです。でかっ。わあ重い。僕のコンセプトはおつまみはシンプルで握りが美味しい、握りに特化したお寿司屋さんというコンセプトでやってます。とにかく面白いし、お客さんを笑わかせようと頑張ってます。芸人やん、はい、芸人よそれ誰が旗よくやつ2025年2月に名古屋高岡エリアにオープンしたばかりの新店。大衆店や人気高級寿司店などで修行を重ねた30歳の若大将が握りを中心とした王道のおまかせを提供しています。食べ疲れしない赤酢シャリの温度を調整しながら多彩なネタを調和させており、握りを多く食べたい寿司好きにはたまらない。おまかせは税込み 16,500 円という金額以上の満足度がある東海エリアの次世代の名店です。改めて今日よろしくお願いします。はい、いただきます。はい、どうぞ。はい、まずこれ富山湾内の、スチームのホタルイカですね。スチームはもう蒸してるんです。水に触れないんで、その分旨味が濃いホタルイカです。この味噌の濃さがすごいですね。これはもう酒のあてですよ。うまい。シンプルです。はい、寿司加瀬沢さんは、はい、オープンはいつですか？オープンは2月3日オープンです。2025年の2月。はい、そうです。で直近にその錦の吉光さんで修行されてた。そうです。どれぐらいいらっしゃったんですか2年半です。2年半。はい。これはまず、地元の魚で、石ガレイですね。カレイの肝は、血抜きして酒蒸ししてますんで、肝ポン酢でもうよく肝とあえて召し上がってください。カレイ今日3日目ですね。はい、はい、結構ブリブリ系かなと思いきや食べてみるとしっとり系で肝がまたカワハギの肝とはちょっと違う、なんか深みがあるっていうか、ねってる、深いです、深いです。麺が柔らかい。イワシの磯辺巻きですね。イワシは、富山県の氷見の首折れイワシですね。で中に大葉と梅肉、お新香ですね。海苔は、西尾の青混ぜ海苔。地元ですか？地元です。愛知。うまい。イワシも脂乗ってますね。でもバーナーで炙るのと、はい、炭火で炙るのって、はい、何が違うんですか？やっぱ香りじゃないですか。やっぱ遠赤外線でやっぱ香ばしさとかも違いますし、火の入り方もやっぱ違いますよね。でもやっぱこういう火力強いんで、やっぱ魚なんか焼く前に常温に戻しとかないと中まで火は入りにくいっていうのと、やっぱこの皮目から油が落ちた時にこうやってやっぱ煙上がるじゃないですか。そのやっぱ煙でやっぱいい香りがつくっていうのはやっぱありますよね。パッ
と見のどぐろかなと思ったんですけど、黒ですね。はい、黒むつの。今日は黒の方で、またあと握りで赤の方いきます。どうぞ。千葉県の黒もつですね。で、横に添えてあるのが葉わさびの醤油漬けですね。これちょっと辛いんで少しずつ召し上がってください。お酒のおつまみでもお口直しでも両方いけるんで、どうぞ。まだ超脂乗ってますね。もうすごいお上品。わさび美味しい。ありがとうございます。これ酒合うな。僕のコンセプトはおつまみはシンプルで握りが美味しい、握りに特化したお寿司屋さんっていうのをコンセプトでやってます。とにかく面白いし、お客さんを笑わかせようと頑張ってます。芸人やん、はい、芸人よ、それ誰が旗よくやつ。寿司かすみませんが、おまかせはおいくらでやってるんですか16,500円の500円の税込みですね。で、大体日によると思うんですけど、はい、つまみと握り大体何品ずつぐらい？おつまみが、4品と、握りが巻物入れて13品と、あと赤だしと、卵焼きで、卵焼きは普通のだし巻き卵と、まず最後にまた後でお出しするデザート系の卵と2種類ご用意してます。行きたいってなったら予約はどうやったら取れますか？予約はインスタグラムの DM でもいいですし、インスタグラムのプロフィールに貼ってある予約サイトからでもいいですし、お店の電話番号、電話、あとはショートメールで。はい。はい。定休日は？定休は不定休です。定休。はい。予約入れば。シャチホコ感を出す感じでエビ反りに置いてるんですね。そうです。その形は作ってます。シャチホコ狩りです。シャチホコ狩り。インバウンド対策です。インバウンド対策です。甘酸っぱい系。はい、千葉銚子金目鯛です。でもあえて炙らずにこれは皮湯引きして金目鯛の甘さをあります。シャリはちょっと赤酢が入ってる感じですね。そうですね。酒粕の赤酢と純米の米酢と、ほんと半分半分で割ってます。シャリがちょっと面白いな。僕はやっぱ最近硬めのシャリ多いと思うんですけど、硬さよりかは粒感を意識してて、しっかりお米は吸わして炊く時もしっかりで、あとは南部鉄器で炊いてるんですけど、強火でガッて切って火加減で調整する硬さを、あとは蒸らし時間でどんだけ粒感出すかみたいな。シャリ切りはそのスタートのどれぐらい前に切るんですか？スタートのいつも30分前です。だから6時スタートの場合は5時半に炊き上がるようにしてます。で、つまみとか入れると多分始まりが多分1時間馴染んだもう18時半過ぎぐらいなんで、多分大体馴染んで1時間ぐらいですね。長崎県の剣先イカですね。これはもう2日目ですね。包丁入ってますね。やっぱイカは甘みが命です。うまい。後半のこのねっとり感が。イカやっぱこれ大事です。イカは結構シャリを感じやすいネタじゃないですか。はい。すごいこの赤酢のシャリが、はい、今美味しく感じます。いやー、はは美しい。2025年暫定で味史上フォルムナンバーワンかもしれない。ありがとうございます。ありがとうございます僕は内臓付きのまま寝かしてます。海水と同じ塩分濃度の塩水作って氷で冷やして、それ毎日ちゃんと変えて新しいやつにすると。じゃあちょっと置いてるんですね。これちょっと置いてます。これすごいですね、包丁が。ありがとうございます。うまっ。いわゆる油系ですね。
すんごい豊満で、また当たりネギのちょっとパンチがちょうど間に入ってるんで、やっぱ噛めば噛むほどっていう感じがですね。熟成かけてます？これも乾燥熟成で。やっぱ色がそうですね。ちょっと黒ずんだこの赤身うまそうっすね。でちょうどいい甜味のところなんでこれ。最高。乾燥熟成っていうのは風を当てて乾かすというか水分を飛ばすみたいな。そうですね。本当そのまま乾燥させて水分を飛ばし、余分な水分を飛ばして旨味を濃くするのが乾燥熟成だと僕は思ってます。マグロは全部同じ個体ですか？はい、今日は宮城県の塩釜ですね。塩釜。はい。はい、どうぞ。これはあったかいシャリで握ってますんで、どうぞ。名古屋の北部市場にある金陣さんっていうマグロ屋さんですね。シャリの感じ方が全然違う。やっぱ温度もあるし、そうですね。なんかちょっと強めに感じるというか。そう。あとやっぱ温度がやっぱ一番マグロは大事にしてます。うわ、いい色してる。赤身うまい。斜め包み込みたいです。一番パンチ力ありますね、大トロが。どうぞ、小肌です。佐賀の小肌ですね。綺麗。やばい、小肌本当美しいですね。あります。あっさりしてる。まあ浅めですよね。浅めです。そうっすねそのがっつりは、まあ冬の小肌じゃないんで。ちゃんと塩と酢の感じはありつつ、いわゆる江戸前のキュッとしたっていうよりは小肌ナチュラルな感じもして、やっぱどっちかはダメなんですよ。しょっぱすぎてもダメだし、酸っぱすぎてもダメだし、小肌のその臭みが残ってもダメだし、そのやっぱ中間地点っていうか、塩と酢を感じる。やっぱ大事ですよ。小肌も感じる。みずみずしさがある小肌です。これ三河の鶏がですね。ちょっと包丁入れてるタイプ。はい、一体感が出るようにっていうのと、やっぱ叩いた時にやっぱ一体感崩れやすいじゃなくて、鶏がこう離れちゃってとか、そういうのやっぱ三河の鶏貝って、はい天然ですか養殖ですか？天然です。天然。はい。ちょっと小ぶりなんですね。50g から 70g サイズ。うまいですね。馴染みますね。これはもう皮目だけ炙るのとやっぱ溶き方は違うんで、身の方も焼くイメージで。あえて当てずにそうですね。遠目からじんわ塩を当てる。りじんわり。で身の方を火入れて溶きやすくして、また最後仕上げで皮目にちょっと入れますんで。一回お客さんが話し込んでる時に僕が黙ってこれやりしたら「大将宇宙と交信してるの?」とかテレパシー送ってるみたいな。だけどここで炭火ってこう出てるんで、こうやってぐるぐるしないとその均等に当たんないんですよねって言われて。今日はどうですか？今日ののどぐろテレパシーは。今日ののテレパシーですか？はい。もうこれ火星人ぐらいぶっ飛びます。ぶっ飛びますぶっ飛びます。のどぐろです。さっきのは黒むつで、これは赤むつですね。うわー、うまっ。シャリに合う。でこれまたかいシャリでやっぱ油分が多いですよ。でこれ身の方焼いてないと多分溶き方は全然変わるんですよ。でやっぱさっきの黒むつはやっぱ火としてすごい柔らかくなったじゃないですか。でそれもやっぱ握りでもちょっと応用したくて、インパクト最初あるんですけど、全然なんかこうめちゃくちゃ重たくないっていうか。ギトギトはしてないですよね。これ確かに遠赤外線が効いてますね。そうです。炭大です。もう噛まなくてもすぐわーって溶けていくっていう。絶対バーナーよりもこっちの方がいいです。まあそれがもう含めてやっぱ炭使いたかったっていう。そうです。もう全部全てにおいて焼き物にしてもこれのどぐろとかにしてもんで、最後に出す卵も炭使ってます。
でも今日のウニはビター系ですね。ビターです、うんうん。スイーティー系ではないですね。はい、はい、どうぞ。これも愛知県のハマグリですね。作します。しっかり火を入れてもう柔らかさを出したいんだったらやっぱ作しのが一番。ぐにゅっとした感じというか、カチカチじゃない感じ。はい、これも愛知県のハマグリの特徴と。ポロッとしてるとことそうしっかり食感があるとことそうなんかどっちも楽しめるからです。はい、どうぞ。何これ、ボリューミー。これなんかいろんな味、いろんな食感が口の中で入り混じるというか、すごい感じのこの味と、でもジューシーなこのじゅわじゅわ感。じわっと。またこれやっぱつぼ漬けですね。つぼ漬けと大葉が肝ですねこれ。うまい、うまいっす。あらす。三河の石です。これどれぐらい寝かすですか？これ10日寝かせます。あ逆にもうこれはもう最低1週間は寝かせなあかんなっていう魚。存在感やばいっすね。三河の赤貝。はい、260g です。でかっ。わあ、うまい。やばい。うまっ。香りが強い。やっぱそれも血につけてるのとやっぱ三河だからっていうのがゆり揚げとかだと結構昆布系なんですよ。はい。で昆布感あるんですけど、今日のこの三河の赤貝は深い。なんかもう昆布一緒みたいな感じで、肝のこのやっぱ柱のところゴリゴリ感っていうか、貝好きにとってはたまらない食感でした。僕も幸せです。そういうのざる貝ですね。ざる貝。ざる貝。本当殻がざるみたいなんですよね。やっぱ石影とかとはやっぱ間違われやすいらしいんですけど、全然なんかその殻は違うっすもんね。ほんとこう青柳と石影貝がミックスしたようなちょっと不思議な、何この見た目、未確認生命体感がすごい。確かに香りが結構個性的ですね、香りと粘りが。これ苦手な人は苦手だけど貝が好きな人は好きだと思う。なんだこの食感。よかった。これはやっぱ常にあるネタじゃないですもんね。今日たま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 ある時ない時ってあるんです。これそうっすよね。色しっかりめのかんぴょうですね。しっかりもう炊き上げる感じの。甘めのジそうですューシーな感じ。はい。名古屋も全体で見ると、い若くてクリエイティブな大将さん、お店が多いやっぱ印象がある中で、はいどちらかというと粕田さんははい王道な感じ、はいしかも握り多めみたいなはい感じやってるじゃないですか、はいそのあたりの狙いとか、はいなんか考え方ってはい。どうですか？僕自身がお寿司がしたいのが好きっていうのと、やっぱ僕自身そういうやっぱ他の方みたいにそういうクリエイティブなやっぱ発想力、おつまみの発想力がやっぱない部分、やっぱどっか違うところで特化してやっぱ伸ばしたいなっていう、そういうクリエイティブな部分はまあ握りとかでもやっぱ仕込み方とかでも出せるじゃないですか。はいはい、その過程がクリエイティブだけどもゴールは1個の握りとしてやっぱたどり着ける、そういうところでやっぱ差を出していきたいなっていう、やっぱシンプルを極めるってやっぱ一番難しいことだと思うんですよ、だからもうそういうところをまあ掘り下げてやっていければなと、まだまだこれからなんで、これだしを意識したジューシーな卵焼きですね。はい、柔らか。2噛みぐらいでもう消えてました飲む卵焼き。
これも銅板流し込んで炭で上からずっとじっくり焼いてる卵焼きですね。あーでもエビの味しますね。これがだからデザート代わり的なポジションですね。はい、そうです。お米は富山県のコシヒカリです。砂糖は砂糖はちょっと少しだけ入ってる。で塩と酢ですよね。塩と酢です。はい、はいで酢が2種類で、で赤酢2種類。いやもう赤酢1種類の米酢1種類です。ほう南部鉄器で炊いてます。お酢はどこの使ってるか秘密。いや世界の蜜柑さんです。蜜柑の山吹。山吹の熟成タイプと、はい。同じく三つ葉の純米金風っていう米酢ですね。甘コク系ですねこれ。米の旨味と赤酢のコク系。でも僕もその深みは出したいコクのあるシャリは目指してやってるんで、そうやって言ってもらえると嬉しいです。はい、で結構その若さというか勢いはある感じに見えるけど、食べたらすごい優しさがあるというか、見た目のキャラクターと性格の良さがシャレになんか一番統一されてるのかなって今日食べてなんかまとめコメントであれですけど、なんかそれを感じますね。味付けの感じとかも。やっぱそうですね、やっぱ握りは人が出るってことで、はい辻川瀬沢さんのこだわってらっしゃるところとか、はい、大切にされているところってどんなところですか？やっぱ一番大切なのはやっぱもちろんシャリですし、やっぱカウンターならではのやっぱ気遣い。まあ大将が気さくなんで、なんか肩肘張らずに程よい距離感でこう会話しながらやれるのもそこもやっぱこの居心地の良さもなんかお店の特徴なのかなってます。でもやっぱ炭をこううまく使ってもう噛んだ瞬間にこうほろけるっていうあの辺の幸福感もすごいあったし、結構でマグロもやっぱ3連発シャリあったかめで出てきたりとか、はい、コースの構成ってやっぱ王道のものを抑えるで季節感出したり頑張ってください。はい、今日本当美味しかったし楽しかったです。ごちそうさまでした。